อ
は勝負にもならなくて。皆さん、行きます。あえて癖を放棄しておとりに使え。あの野郎はでかした撃破王者沈黙。どうかベル君を逃がしてやってくれ。好みが委員長属性に偏りすぎやろ。残念やったな、やさ男。ベル君、バナプレイヤがこっちに向かってる。追いつかれたら勝ち。追いつかれる。まだ死ぬまでの距離がある。振り返るな、腕なんとかしろ。こんなこと聞いたことない。